スズツツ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 ツジングベルジングベルジングベルラジングベルジングベルジングベルバーン、あれ、アワテンボサンタクロースを歌おう、ピアノ弾いて。アワテンボ、うん、いい、いいっしょ。はい、聴いてください、聴いてください、はい、サッチです。やばい、今年クリスマスソングピアノ弾いてないわ。猫ばっか弾いてるわ。こら、こんなものしまいなさい。あー、ダメ。ちょっとやめなさい、こういうの。あー、パパ許しません。そもそもね、鬼滅の刃ってね、 PG-12 だから、12歳以下視聴禁止。間違えた。あわてんぼのサンタクロースなんだっけ。1番忘れた。出てやってきた、急いでリンリンリン、急いでリンリンリン、鳴らしておくれよ鐘を、リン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 。はい、ということで、かい、はい、ということで、今年もやってきました。クリスマスの季節です。あーちゃんは生まれてから27年間、毎年クリスマスが大好きです。超ですか？はい、超です。クリスマスは1年で一番好きな行事です。確かにワクワク度合いは結構、はい、ついぞいうるさいよね。そうです。なぜだかカップルのための行事みたいな風に世間は思って、ね、ね、ロンリークリスマスどうのこうのとか、なんか悲願で妬んでる、なんか、ちょっとひねくれた大人も最近よく見るんですけれども、はい、私はこう自分がサンタさんとかこうクリスマスというものに夢を持って、自分自身で楽しむものだと思ってるんです。別に恋人がいるから楽しいとか、間違いない、そういうことじゃないんですよ。で、今は、まあ、バイトしててもいいんですよ。そうです、クリスマスなんて友達としてもいいし、そのクリスマスでクリスマスプレゼント交換とかやるのが大好きなんですよ。うん、でもね、間違いない、今年はね、コロナのせいでね、クリスマスパーティーができないんです。でも WHO が、サンタはコロナに抗体があるっていう文面を出してたんで、サンタさん自体は大丈夫です。あ、じゃあサンタさんは来るんだ。はい。すごい。何それ。だから、今日はね、ポンスが3歳になったということで、うん、もう次4歳の年ですね。で、ってことは、パパがサンタさんをやるのは3歳までです。うちでは。しばらんけ、うん。去年はパパがサンタさんの格好をして、サンタさんだよーって言って来てくれたでしょ。ポンス聞いてる？聞いてますよ。そこ乗っちゃいけないとこです。降りてください。はい。サブチャンネル。もう一回ま、サブチャンネル、チュンチュンチュン。はい、サブチャンネルということでね。はや、あやなんでしょうか。みさなまかちゃん、あやなんです。ポンスです。はーい。よいしょ。よいしょ。今日は、サンタについてのお話でございます。はい。ポンスくんはもうそろそろ4歳になりますね。はい。4歳になったお兄さんのところには、もうパパサンタ来ないんですね。去年はさ、パパがサンタさんの格好してさ、サンタさんだよーって言ってきたでしょ。だからポンスは、今年は、お空にさ、違う、何？ポンスとアヤなんで、うん、は2人で、はい、サンタで、うん、なるんだよ。私たちがサンタになるの？違う、サンタっていうのは、そうですね、サンタっていうのはいるんです。サンタさんはお空から飛んでくるの。ママたちはサンタさんじゃありません、うん、だから何が欲しいかちょっとサンタさんに伝えよ。この動画を出す日は24ね。サンタさんはその24の夜、ポンスが寝てる間に、お布団のところに、去ってきて、プレゼントを頭のところに置いといてくれるの。わかんない。違う。だから、このしゃぶちゃんは、違うしゃぶちゃんって言っても、うん、でも、うん、アイスクリームは食べなくても、うん、サンタさん来るでしょ、うん、でも、うん、去年のクリスマスはもう終わりだよ、うん、
そうだよね、去年のクリスマスはもう終わってるよね。はい、じゃあお願いしに行こうか、サンタさんに。うん、行くぞ。よし、はい、もう飛行機。じゃあサンタさんだ、言って、何欲しい。サンタさん、ビデのラベルトお願い。入れたかな、届いたね。よし、今ので多分サンタさんに聞こえたから、うん、ここからクリスマスまでお利口に過ごそう。じゃあ待ってよ。え、来た。え、あそこにピンを受けた。ほんと、今あっちの子供たちがそこにサンタさんのおもちゃかかってるから。朝ね、待ってよね。早く来てほしい。枕のところに靴下を置いて眠るんだよ。うん、ね、ママ用意しといたから。今見て、んこの靴下、この靴下をサンタさんがここに荷物を入れられるように、ポンス寝るときこれ絶対持ってて、そしたらサンタさんが来てくれるかもしれない。履くの、履いてもいいよ。これさ、なんかきつい。そりゃそうだ。まだサンタさんの仕組みあんま分かんないのかな、ポンスの年って。なんかあんま分かってなさそうだよ、ね、分かんない。分かんないか。まあだから雰囲気楽しみな。うん、うん、これを枕元に置いとくんだよ。切りますか。うん、はい。